男が銃を取り出し、無理やりサンに放死させようとしたその時、クラブ中に火災警報が鳴り響く。店内は騒然となり、客は全員避難することになった。クラブを出ると、オーナーの J が車で待っていた。行くあてもないサンは嫌々ながら彼の車に乗るしかなかった。こんな理不尽な扱いを受けても、サンは感情一つ見せなかった。家族を死に追いやった罪悪感を拭いきれず、自分を罰し続けていた。それでも J は自分と一緒にいる時くらいは他のことを考えるなと言い、サンの顎をぐいっと引き寄せると、その口にロリポップを押し込んだ。サンの目を見た瞬間、J は自制を失い、噛みつくようにその唇を奪った。あまりにも突然の出来事にサンは戸惑うが、それでも J を押しのけようとはしなかった。J は明らかに何も感じないようガードするサンに、もう一度人としての感情を取り戻させようとしていた。皆さんこんにちは。BL ホリックのムーニンです。ネタバレを含むのでご注意を。では早速始めましょう。J のおかげでサンは少しずつ感覚を取り戻していく。そして自分を見下ろしてきた彼らを見返すため、ボクシングの授業で今度は迷いなく相手を次々と叩きのめした。しかしサニーはサンを直接潰せないと悟ると、ついにスカイに手を出す。それを知った瞬間、サンは必死にスカイの元へ向かったが、すでにスカイはオーディションから外されていた。怒りに支配されたサンはすぐさま J の元へ向かい、今すぐアーサーに会う段取りをつけろと迫った。 J はそんなサンにアーサーが姿を見せるというイベントの招待状を差し出そうとする。しかしサンが手を伸ばした瞬間、 J はそれを引っ込め、欲しいならこびてみろと招待状を餌にした。仕方なくサンはゆっくりと J に近づく。そして招待状を奪い取った途端、密着していた体をすぐに引き離した。イベント会場でサンはサニーの姿を目にする。彼を避けるようにアーサーのいる部屋へ向かうが、背後からサニーに呼び止められてしまって正体がバレると思ったその時、部屋のドアが開き、現れたのは J だった。 J はサニーの目の前でサンを強く抱き寄せ、そのままキスを交わしながら部屋の中へ入っていった。中にはアーサーに推薦してもらいたい一心で J に取り入ろうと自分の孫娘を差し出すビジネスパートナーまでいた。 J は冷たく孫娘を追い払い、自分を睨みつけるサンに再び手を伸ばす。しかし絶妙なタイミングで女が携帯を忘れたと言って戻ってきたことで、2人の間は遮られた。サンは気を取り直し、女に続いて部屋を後にした。翌日、サニーはアーサーが気に入っている新人の噂を流し始める。 J こそ本当にアーサーなのか、その正体を探るため、サンは広告撮影を終えるとコスチュームのまま会社に届け物があると偽り、アーサーの事務室へ向かった。しかしそこで待っていたのは J だった。サンは騙された怒りをぶつけ J を激しく責め立てる。だがその声を聞いた瞬間、 J は動きを止めた。コスチューム越しに耳に焼き付き、5年間忘れられなかったあの声が今まさに目の前のサンから聞こえてきた。確かめるように J はサンの背中にあの日目に焼き付いたタトゥーがあるかを探った。実は5年前、コスチューム姿で仕事をしていたサンは偶然 J を助けていた。しかし J は感謝するどころか、楽しみを邪魔された分、サンに埋め合わせをさせようとする。行為の最中もサンはコスチュームのヘッドだけは外さなかった。その中で涙を流しながら J と結ばれた。最後は金だけを投げつけるように残し、その場を後にした。サンは1ヶ月ももてあそばれた分の料金を支払えと J に迫った。しかし J は最初からそのつもりだったと言わんばかりに余裕を崩さない。まるで獲物を捕らえたハンターのように、もうサンを逃がす気などなかった。翌日、J は無言でサンを母の墓へ連れて行く。帰り際に触れそうなほど距離を詰め、サンが拒んでも気にも留めず、もう一度ゆっくりと唇を重ね、まるで極上の料理でも味わうようにサンの唇を何度も貪る。
夕食はサンに任せると言われ、彼が J を連れて行ったのは路上の屋台だった。そこには母が作ってくれたパッタイの面影があった。サンは懐かしい記憶に浸りながらその味をかみしめる。クラブに戻ると J を昔から知る男のもとを訪ねる。そこで J もまた母への復讐を胸に生きていることを知った。また次回お会いしましょう。ではでは。